なんだなんだ、あっちもこっちも本ばかり、そこら中で山積みになっているぞ。こんなに埃臭い本がかき集められてんのに、線の細い文学少年がいないのが納得いかないんだけど。外敵の大陸との航海ルートが開けたおかげで、向こうの書物も入ってくるようになったようでな。妖精たちがせっせと情報を収集しているわけだ。外敵から見た妖精に関する伝承なども集めていたぞ。それ意味があるんですの？妖精の現物を見たことがなく、敵対心によって作り出された妄念の像でしょ。役に立つとは思えませんが。それがそうでもないのよ。確かに外敵から見た私たちの説明はずれていますが、なぜずれたのかを調べることで彼らの文化を知ることができます。彼らは外敵の文化に当てはめて未知の妖精を理解しようとするはず。そこから辿っていくということですわね。また面倒くさいことを。相手側の文化や思想を理解するのは確かに困難だが、有意義な活動ではあるだろう。どれどれ。いわくブリテンに根付く妖精とは親指ほどの小さな生き物なり。私たちがそんな可愛らしい存在であれば、秘境の探索ももう少し安全だったかもしれませんけど。実際にはそこらの猛獣よりもはるかに恐ろしい相手だからな。普段は森や湖に住む妖精だが、人里に降りては家事や制御を手伝う者なり。彼らの助けがあれば山ほどの仕事も一晩で終わる。なんだか褒められっぱなしね。珍しい高山植物か何かと同じ扱いを受けているのかしら。ただし妖精は仕事に対し規定の報酬を望む。多くの場合スプーン一杯の牛乳や蜂蜜などである。報酬は少なすぎても多すぎてもいけない。はい、なんですって。なるほどな。ちょっと待ってください。何かとんでもない無茶ぶりをかましそうな雰囲気になっていませんか？蜂蜜で湖を動かせとか。しかし現に注意書きがされているわけだしな。いいじゃねえかよ。なんなら全身蜂蜜まみれにしてやるから、湖で強い騎士作ってくれよ。全身ネットネットでむしろ罰の匂いしかしないわ、そんなの。そもそもこれは外敵側の歪んだ意見なんだから、実際の効果は。ああ、もうやってられんのだぞ。騎士をかき集めすぎだ。私にはもう管理しきれん。勝手にしろ。エルサそんな風にへそ曲げないでお願いしますよ。ブリテンクッキーを差し上げますから。焼き菓子の1枚2枚で釣り合いが取れるとでも思ったのか。20枚でメープルシロップもつけて。それを先に言え。あながち間違ってはいなかったんです。